日本では数少ない城跡の石垣に囲まれた日南市立帯小学校に三つ子ちゃんと双子ちゃんが入学。真新しいランドセルを背負った三つ子は梶渡、雄心くん、甲心くん、海心くん、名前わからんから分からんって靴箱担当の上級生はちょっと戸惑っている様子。名札をつけてもらい教室へ向かうと、なんと3人とも同じクラス。同じクラスにするかは両親の希望もあったそうです。名前と顔が全く一致しない取材スタッフに比べ、冷静な担任の山下先生。ちょっとこれから大変そうですね。はい、でも一生懸命覚えて、子供たちの個性も一生懸命覚えていきたいと思います。一方、双子の味方ゆずかちゃん、京香ちゃん、小学校で頑張りたいことを聞いてみました。算数、音楽。将来の夢は？美容師、お花屋さん。そして入学式が始まりました。たくさんの拍手で歓迎を受けながら入場。同じく担任の先生から指名の点呼です。梶渡、海心さん。はい。梶渡、甲心さん。はい。梶渡、雄心さん。はい。お祝いの言葉を申し上げます。新入生の皆さん、改めて入学おめでとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。図志校長先生と一緒に来賓や保護者に挨拶する場面も。ありがとうございます。それでは1年生に問題です。このイチゴの数は何個でしょう？5個。上級生たちは学校生活の寸劇を披露して歓迎しました。入学式が終わって両親もほっと一息。ちゃんと挨拶もできて、名前呼ばれた時に、ほっとしております。育ててることはもうなんか苦労は忘れてるんですけど、今からが多分どんどん言うことを聞かなくなるぐらい大変になると思いますけど、頑張ります。もう4人目なので、もう見守るだけです。話を伺ったところ、実は6人兄弟なんだとか。一番上は今年20歳です。はい。2番目が高校3年生と中学2年生ですね。三つ子ちゃんを見た上級生の感想は？全員似てましたよ。はい。お手本になるような5年生になりたいです。今撮影してるんですか？似てる。かわいかった。すごかった。小学校で頑張りたいことは？運動頑張りたいです。国語が楽しみです。国語。将来の夢は何ですか？工事の人、野球先生、消防士。夢や目標はそれぞれ違うみたいです。1年生頑張るぞ。おー。記念すべき145回目に入学をした児童は62人で3クラス。全国的に少子高齢化が進む中、三つ子ちゃんと双子ちゃんのホットな話題でした。